全部大丈夫です。全部大丈夫ですか？強めなんです。強めなんです。ちょっとスキンケアで先に血行を流して、うんうん、そこだけでもトーンアップしてくれるので、自分でしちゃうとギャルっぽくなるっていうのはすごいわかります。そうなんですよ。私もやっぱメイクの仕事始めた当初、うん、自分の顔を友達に作ってました。なんかそういうのにもなるし、そう自分のメイクをどんなに変えようと思っても変えきれなかった。そうですよね。なんか勝手にそうなっちゃうんですよね。うん、多分で自分のコンプレックスを変えたくすぎて、うんうんうん、どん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 足しちゃうから。何がコンプレックスですか？私なんだろう、なんか目力あるって思われてるんですけど、うん、ほとんどなくて、多分目力。そうですか？黒目もちっちゃいし、うんうん、目もちっちゃいし、うんうんうん、そうだから多分アイメイクにめちゃくちゃ、うんうんうん、ラインとかビュンビュン引いちゃうし、うんうんうん、マスカラもぐんぐん塗っちゃうし、はいはいはい、7度塗りとかしちゃうんですやばい、めちゃくちゃ塗りますね。めっちゃ塗っちゃうから。そうなんですね。でもなんかこう結局重ねていくと、重ね方にもよるんですけど、うんうん、余計目がちっちゃく見えちゃう時もあるんですよ。あ、そうなんです。そうなんです。余白がなくなっちゃうので。そのな、余白が分かんないからな、ギャルは。ギャルはギャルはもう私はでもすいません、昔アイライン全部囲んでたんで。だからそんな感じする。囲めばいいと思ってました。わかる。いまだに囲んじゃいます。私化粧してる間、私息止めちゃうんですよ。え、そうなんですか？止める癖があって、はい、もう化粧してる時間が苦しくて苦しくて。はいはいはい。もともとメイクがあんまり好きでもないって感じも。好きなんですけど、うん、研究するほどではないですね。あ、なるほど。だから高校生ぐらいから使ってる化粧品も大して変わんないです、はい、あ、そうなんですね、はい、まずはベースの色から変えていきます。あ、何のファンデですか？これはファンデじゃなくて下地なんですけど、ルナソルの下地なんですけど。ルナソルだって。黄色みのある下地でくすみを飛ばします。私イエベなんで、相当相当相当イエベ、相当イエベですか？裸眼メイクをしたことがなくて、裸眼で撮影もしたことがないんで、はいはいはい、多分後でもしかしたらやっぱつけるっていうかもしれない、うんうん、もちろんそれは。裸眼メイクのコツは何ですか？その余白が嫌いであれば、やっぱ自然に余白の部分を埋めることですかね、うん、ナチュラルがっつりラインラインを引くってわけじゃなくて、まつげの隙間をちょっとずつ埋めるとか。なるほど。逆にない方だったら、白目があんまり見えない方だったら、そこを作ってあげる。へえ。黒目だらけだからな。黒目マジでちっちゃい。そうなんですか？本当にコンプレックス。え、からこ卒業できました？あ、してないです。まだ今やってますよ。でも縁なしの、うんうん、やっぱナチュラルのやつ、うんうん、昔はもう縁ありのデイジーの 15.7mm とやってました。うわ、 15.7 やばい。白目潰してる。手に入んのそれって言われてました。すごい。おお、でもすごい、くすみ消えた。今これだけでもだいぶ消えますよね。すげえ。次は何を塗るんですか？次はちょっとクマの部分、パープルのパールが入ったやつで、全体に塗ると顔が色が悪くなっちゃうので、かけないと。そうなんですよ。買いに行こう。全部一緒なんです。まあ、せめてこの黄色のだけでもいいかもしれないですね。あとはツヤ感が欲しければ、これがあんまり黄色のやつがあんまりこうパール感が入ってないものなので、あとはツヤ感のあるものをプラスしたらそれでいいかなと思います。下地大事っぽ。そうなんです。実は下地が一番重要かもしれないですね。一人当たりアイドルのヘアメイク2時間ぐらいかかるらしいです。え？マジ？はい、2時間も。同僚が最近韓国で韓国メイクを体験してきてたんですけど、うんうんうん、めちゃくちゃ漏れてました。めっちゃ漏れてたけど、体感っていうかはすごい塗られてる感あるらしいです。やっぱ、あ、私も行ってきましたよ韓国。あ、そうなんですか？体験チークに30分かかりました。え、嘘。チークそんな塗ったら真っ赤になるよみたいな感じなんだけども、はい、多分ほんとちょっとつけてさささ、ちょっとつけてさささをやるから30分ぐらい。あれは今チークですか？これはチークです、ちょっと化粧を出します。ウェッティーなチークですね。ウェッティーなチークです。だからツヤツヤなんだ。何のチークですか？これはジューシーパンブラッシャー。初めて聞いた。塗ったか塗ってないか分かんないぐらいだけど、ツヤ感めっちゃ出ますよね、うん、もうなんかツヤツヤしてんの。そうですよ、ね、分かる。自然だよ、みんな見て、ほらジューシーパン。
いやもうすごい、これだけでもなんかできた気がする。もうじゃあここまででいいですか。いやいやダメだ、もっと足してくる。すげー、おーおーおーかわいい。結構アイシャドウの色味はオレンジ系の色が好きです。オレンジ系が好きですか。はい、じゃあオレンジベージュにしようか。ちょっとご飯食べてきました。まだ食べてないご飯、お昼食べてきました。食べました。ブラジル料理ブラジル、お昼にブラジル料理ってちなみにどんなんですか。フェイジョアダっていう豆を煮込んだシチューみたいな料理なんですけど、私いつも家で作るんですよ料理を。日本食をあんまり作らずに、多国籍っていうか、うん、そうですよね、なんか海外の料理ばっか作るから、すごいでもそれ。そう、家ではフィリピン料理かブラジル料理ばっか食べてる。めちゃくちゃメイクしやすいメイクですね。本当ですか。よかった。普段からメイクされ慣れてるものがあるので、言う前にその方向向いてます。確かに向いてるかも。パッて自然と多分熱くこれ塗るんだと思う。素晴らしいです。目がブラウンじゃないですか。ブラウンですか。私はい、茶色ですね。なのでそのちっちゃく見えるのかもしれないです、ね、体感的に。ちっちゃいですからね。でも今の白目の幅で黒目が逆にめっちゃ大きい方が違和感だと思いますよ。やったー、大家族みたいな。食べましょう食べましょう。マカロンだ。食べたーい。うわ、美味しいとこじゃん。ゆうくんありがとう。ありがとう。イエーイ、高級マカロン。高級パリフもあります。高級トリュフ。そっちの方が女子みたいなマカロンの方行ったと思ったら違う。やっぱチョコがね、チョコがやっぱシンプルにね、シンプルチョコがね嬉しいですね。みんなで食べましょう。食べよう。いただきます。イエーイ。ギャル初対面とは思えない。トリュフうまっ。めっちゃうまいっす。めっちゃこらえてたんですか。おいしい。辛いもの、あ、辛いもの苦手なんですか。苦手なんですよ。わさびとかもダメで。あ、なるほど。いつもお寿司屋さんもサビ抜きです。結婚式いつなんですか。6月の15日です。おめでとうございます。ありがとうございます。すごいいいな。私も7月なんですよ。え、結婚するんですか。はい、結婚式、おめでとうございます。臨場して言うって言ってもおめでとうって言ってもらった。どんなプロポーズだったんですか。プロポーズですか、うん、私もいろいろ期待してたんですよ。なんかベタな感じでもなくてもいいけど、パカはしてほしい、ね、まあ、パカってしてねって言ってて。私の誕生日が10月で、付き合った記念日、1年記念日も10月やったんですけど、誕生日が平日だったので、その週の週末にご飯連れててもらってて、なんかご飯さんでも何もなく、プレゼント何が欲しいって聞かれた時に、私はもう指輪以外いらないって言ってたんですけど、家に帰ってからもケーキ食べて何も特になし。地下がうち寝室なんですけど、なんか下に降りてなんかしてんなと思ったから、プレゼント何か用意してくれてるのかなしか思ってなかったんですよ。でしたらなんか入って箱を渡されたんですよね。婚約指輪の箱ってこれくらいじゃないですか、これくらいだったんですよ。でかい。でか、想像よりでかかったんで婚約指輪と思わずに、えっと思って時計みたいな思ってパッと開けたら指輪が入ってて、えみたいなったら、結婚するかって言われました。結婚するかか。結婚するか。はい、結婚するかって言われて妥協してんじゃん。妥協してんじゃねえのって感じ。確かにそう思わなかった。妥協か。妥協やったのか。家で何気なくその過ごしてる時に言ってくるのはまあ彼らしいなとは思います、ね、それいいですね。家で何気なくっていうのもサプライズでよくないですか。そうですね、予想してなかったので、はいとも何も言わなかったですね、その瞬間。突然すぎて。私も20代までに結婚式あげたい。20代でウェディングドレスを着たいです。あーでもいい感じ、長見慣れてきたっぽい。見慣れてきました。データって後でいただけたりする。はい、全部渡します。楽しみ、ありがとうございます。データの大きさどれぐらいがいいですか。SML。 あ、ポテト。ポテトのサイズ。ポテトやばい。容量も、あの画質がめっちゃ綺麗で容量が結構重いやつか、よくインスタとかに載せて、まあまあ綺麗だなぐらいのものでいいの。決めてギガファイルか何かで。はい、わかりました。ありがとうございます。時間かかるんでパソコンとかで見て選んでください。はい、ありがとうございます。わあ、すごい。なんか裸眼の方が良くないですか。裸眼あり。裸眼ありですよね。ち
と一度撮っていいですか。わあ、大人っぽい。大人っぽい。いけるかも。いけますか。え、嬉しい。すげえ。え、全然いつもと違う。これは何巻き？これはその韓国風の吉盛りっていう。吉盛り？よしん？あ、よしん。吉盛り。私もあの最初そう聞いてました。よし、え、え、みたいな。吉盛りと。え、すごい韓国風なんだけど、可愛いじゃん。いや、かわいい。こっちで行きたい。毎日メイクしてほしい。え、嬉しいです、それ。なんか、おとなしくしてれば、めっちゃモテそうじゃないですか。え、やば。おとなしくしてれば、めっちゃモテそうですよね。かわいい。かわいいよね。港区行っちゃおうかな。いや、ここ港区。ここ港区だ。もう帰りにその辺歩いてみてください。もう。バレないかも、ワンちゃん。あんにょーん。ゆきちゅせよー。合ってる？ぜひ。私も姿勢をくださいやなと思いながら。よし、撮影してきます。うん、そう、うん、うまいうまい、かわいい、うん、いい感じ。ちょっと5分休憩です、すいません。すごい、かっこいい、大人。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。嬉しい、初めてこんなにナチュラルメイクが楽しい。嬉しい、そして私もそれは嬉しい。すごい、すごい、すごい、いい。